400ワットっていうね、もうハイパワー、大電流、大熱容量のワークをちゃんと溶かすことができると。この座標を自分の目で見て動かして基板上にコテを持っていって場所をメモリする。このウィック線自動的に切ってくれる。でこっち側は2ポート2本させまして2本使いできまして、当時は焼きゴテがハンダゴテだったんですね。皆さんこんにちは。フジムースタジオの加藤です。私の動画のうち一番見ていただいているのはこちらの動画、完全保存版ハンダ付けの手順、コツ、修正方法、初心者向き基礎です。電子工作には切っても切り離せないテーマ、ハンダ付けについてもっと深掘りしたいなと思い、ハンダゴテメーカーの老舗、八甲株式会社さんに協力をお願いしたところ、なんと特別に取材の許可をいただきました。その時の様子をご紹介いたします。皆様はハンダ付けをしたいと思った時、どのようにハンダゴテなどの道具を選んでいるでしょうか。会社の先輩のおすすめやホームセンター、最近では100円ショップなどでも選んでいる方が多いのではないでしょうか。測定器メーカーさんや回路設計屋さんを取材しにお邪魔すると、ほぼ必ずと言っていいほど皆様が使われているハンダゴテメーカーがあります。それは世界で有名な八甲株式会社さんです。八甲さんはハンダゴテ以外にもハンダ付けの際に出る煙を吸う吸引器や常時小手先の温度を測ってログを取るソフトウェアなど様々な製品を作っています。それらの製品は自動車、家電、航空機、医療機器などを作っているプロのエンジニアさんが愛用されています。また八甲さんはハンダ付けのプロの資格、インスペクターなどを持っている方が社内にいらっしゃり、ハンダ付け教室も開催しています。多くの企業のエンジニアさんが受講しにいらっしゃるそうです。本動画では八甲さんの歴史や最新製品を紹介いたします。最近はどんなハンダゴテがあるのかなとか、プロのエンジニアさんはどんなハンダゴテを使っているのかなと思っている方に、ハンダゴテの導入や買い替えのきっかけ、またハンダ付け技術をもっと学びたいなと思っている方の参考になれば幸いです。次回の動画では八甲さんのハンダ付け教室や具体的なハンダ付けを見せていただきましたので、そちらを紹介いたします。八甲株式会社は大阪市浪速区に本社があります。大きなビルに入ると有名な型番のものや今は廃盤になったものまでたくさんのハンダゴテが飾ってありました。70年以上にわたって技術革新を追求し続けてきた八甲さんは1952年に八甲金属工業所として創業、炭鉱工具などの製造販売を始めました。1954年に八甲金属工業株式会社に改組してハンダ焼きゴテの量産システムを作りました。当時は焼きゴテがハンダゴテだったんですね。1956年には通産省より電気器具製造販売免許工場の指定を受けて電気ハンダゴテの製造販売を開始。1979年に IC 付き温度制御ハンダゴテを開発し、1989年に八甲株式会社に改組して今日に至っています。現在は日本国内で設計・開発を行っています。世界中に供給されている製品は国内・国外の工場で生産されています。北米、南米、アジア、オセアニア、欧州、アフリカなど世界60カ国以上に販売ネットワークを持っています。八甲さん一押しの商品を4つ見せていただきました。ほとんどの機種がね、うちロングランなんですよ。20年、30年選手がね、コアな商品やったんですけど、お客さんの、難しいハンダ付けに応えられなくなってきて、新しい商品開発しようというので、2年がかりぐらいで、この2機種と手前のコテのね、アクセサリーを作ってます。こっちが971といって、ワンポートですね。1本のコテがさせる。これがレギュラーのコテとマイクロのコテ。レギュラーでいきますと、ほぼディスクリートのね、部品をハンダ付けすることになると思うんですが、マイクロ、こういう小さいね、先端径 0.1 とか、これ表面実装のリペアとかね、細いね、胃カメラとかの中に入っているような基板のハーネスのハンダ付けとか、そういったものにも使われる商品になります。作業エリアをね、広く使いたいお客さんなんかは机の下を置いたりするんで、そういう時って、ちょっと暗くなってね、見えにくいので、こうちょっとギミック入れて、ちょっと斜めに画面が15度から30度ぐらいは、ちょっと角度が変わると
いうことも入れてます。でこっち側は2ポート2本させまして、右と左2本使いできまして、これツイザーっていうんですけど、これチップ抵抗とかをそのまま両方の固定で挟んでそのまま持ち上げるピンセットと、それとハンダゴテの役割を2つ兼ねたようなものです。でこれは今までと同じような大きな部品の同じピンセットで取り外すような、商品ですね。で、こっちはヘビーデューティーと言いまして、この通常の固定ではちょっと作業できないな、熱量が足らないなっていう商品向けに大きな小手先の熱容量を持った商品を開発もしてます。おのおの小手先の温度下げられますよと。そしたらワークのね、熱ダメージが削減するとか、小手先がどうしてもハンダ付けしていくとちびていきます。物理的な摩耗とハンダによる溶損、溶けてね、どんどんちびていくんですね。それは温度に起因します。高ければ高いほど小手先の摩耗っていうのは大きいので、作業性は同じでいいからということになると、温度下げて基板への熱ダメージと小手先の寿命を伸ばすことができますよと。もっともっとポートが欲しいよとか、いっぱい刺したいんだよという人向けに、新たに3ポートとかも今後必要だなという開発を今しているという形になります。あとこれに足らないのがね、ディスクリートの部品の吸い取り機なんですね。これ部品を取り付ける、取り外すっていうのはあるんですけど、取った後このハンダが基板の上に残ってますので、それを吸い取る装置として、この仲間入りさせると、一応身近な基板を実装からリワークして、クリーニングする、そこまで揃うなというのを、シリーズとして完成させたいなと思ってます。これウィッグカッターと言いまして、皆さん馴染みのこういうウィッグでね、このウィッグ線、銅の網線にハンダを吸い取ると、毛細管現象で吸い取るというのもあるんですけど、これって大体手で持ってハンダをね吸わせて固定を置いて、ハンダがついたとこ切る、でまたこれを引き出して切る、ね、そういった作業が繰り返しあると思います。でその時には基板の上で切ったらカスが出るとかね、コンタミネーションで部品が問題やなとかっていうのがあるんですけど、自動的に切ってくれる、ね、ハンダを吸い取ったこの先はコテ持ち替えることなく、ここに差し込むと切ってくれる。このダイヤルを今ひねったんですけど、このひねったことによってこれ離れないんです。そのままこのボビンを持って引っ張ってもらって、もうちょっと力入れると取れる。歯と唇のような役割でね、この歯では必ず切るんですけど、どんどんこのウィッグが短くなったら、またコテを置いて今度引き出さないとダメなんですね。こうしてそれをしなくてもいいように、ここで切ります。でボビンを持って伸ばして、でそれ一定の力でもうちょっと引っ張ってもらうと、剥がれます。手をね持ち替えることもなく、ニッパーを使うこともなく、コンタミネーションも出ないと。これをいっぱいいっぱい、もしハンダを吸い取る前に切っておいてもらったら、こういう形で切ったウィッグだけ用意できます。でこれは何に使うかと言いますと、表面実装のクリーニングにはこのウィッグ線が長いとどうしても熱が吸われて、基板ハンダ付け、ね、して溶かせてこのウィッグで吸い取ろうとした時に、熱がウィッグに奪われてウィッグが基板にひっついてしまう、こういった現象が起きます。それを起きないために、あらかじめ表面実装のクリーニング用に熱量の少ないこういう短いものを切って先に作っておいて、これをピンセットで持って表面実装の、BGA のね後をクリーニングするとか、そういったことを使ってもらうとパターン剥がれとかに効果がある。約30年ぐらい前にハンダ付けロボットを売ってました、うちも。でその当時一部のお客さんには導入されて効果はあったんですが、ちょっと時代が早くて、あまりこの一般的にハンダ付けロボットが必要やっていうわけじゃなくて、ニッチなお客さんだけにヒットしてね、なかなか社内に定着しなかったんですけど、そう言ってる間に時代が変わって、ハンダ付けロボットをうちが一旦やめてから
世の中では必要とされてきた自動でハンダ付けするっていう業界がね、知らん間にメジャーになってて、で、うちは遅れを取ってしまったっていうものです。でそれを、なんとか挽回したいということで、2018年ぐらいに、こういうデスクトップスタイルですね。卓上に置いて、このバッジっていうかね、1枚ずつ作業するような直行型のロボットを作って売り始めてます。お客さんからの要望が、ちょろちょろっと聞こえてきてたのは、大手の生産技術のメンバーっていうのは、PLC であったりね、ラダーであったりね、プログラム作ることができます。そういったティーチングペンダントを用いて、プログラムするロボットっていうのは世の中にあります。うちは一番後発で出ていくんで、武器としてはハンダ付け性能がね、どこよりもいいこと。それと、ロボットにティーチングとかラダーを使う必要がなくて、ジョイスティックで簡単に何か難しいね、勉強したわけでなく、誰でもどんな人でもとっつきやすい。この座標を自分の目で見て動かして、基板上に固定を持っていって、ハンダ付けしたいところまで来たら場所をメモリする。こういった繰り返しだけの、で、ハンダ付けのプログラムがね、動作プログラムがもう勝手に出来上がるというような商品を作りました。町のね、作業してる人から、お年寄りであっても、いろんな方がこのロボットに、アレルギーなくね、触ってもらって、実際ハンダ付けの作業してもらって、ロボットを使ってもらうことになるだろうという思いで、固定の性能は優れている。ハンダ付けはできる。で、ロボットのオペレーションも、タッチパネルで専門的な知識なく座標だけ入力すれば簡単にプログラムが出来上がる。こういったものを作って売ってます。2018年から直近になって累計ですね、200台以上の販売ができるようになってきまして、で、お客さんからの声も聞き始めて、今また新しくアクセサリーを作り始めているのが、こういったカメラで小手先の位置を確認しながら、ハンダ付けしている様子を記録して、で、その記録した状態を後で振り返れる。見えない作業をできるだけ見える化ですね。っていうのにも取り組んでいます。このことでお客さんから、不良がね、20%、30% あった不良が 1% 以下に下がったよとか、いった声もいただいてますんで、こういったシリーズのロボットだけじゃなくて、吸い取り機とか、ツイザーとかね、いろんな商品をできるだけ自動で動くとかっていうのを、ハンダゴテ屋としてロボットに商品化させていきたいなと思っています。近年ね、いろんな商品が電動化してると思います。車だってモーターになったり、いろんな商品ね、電気で使うようになってます。で、その大電流に対応するのに、お客さんのワークっていうのも、ものすごく銅をね、使って電気を流す量が多かったり、電気を貯めるコンデンサーが、ものすごくバッテリーが大きくなったりしてます。で、それに太刀打ちできなくなってきてるハンダゴテもありまして、それを解決するために、400ワットっていうね、もうハイパワーのコテと、こういう大きなコテ先を用いて、大電流、大熱容量のワークをちゃんと溶かすことができるといったものも今開発しています。今溶かしましたけども、こういうコイルだと、このコイル自体が熱を取ってしまうので、本当にすごいパワーがないと溶かせなくて、これ IH のクッキングヒーターとかと同じのタイプの IH のヒーターですけど、これはどっちかというと細かくてパワーの必要な箇所に結構いいタイプなんですけど、逆にこういう大きいものは苦手なんですね。例えばこういうのだと、見てるとなかなか溶けないですね。溶けないです。やっぱりハンダゴテもそれぞれ得意な分野、向いてる分野があるので、必要なものに対してコテを選んでいただく。で、逆にこれは大きいんで、細かい場所なんかは逆にやりにくいんで、こういう大きいものに対してはこういうハイパーなものを使うっていう。こういう、D 型っていうタイプもありますし、これも D ですね。こう斜めに竹槍みたいな形のタイプもありますし、対象物に合わせてその小手先の形状も選んでいただくという形ですね。ハンダ付け部分がこのパターンっていうものが大きければ、もちろんこういうものに
適してますし、逆にそういう例えばシールドケースとか、例えばこういうものとか、こんなもんもこういうタイプがどちらかというと近いものがありますね。いかがでしたでしょうか。八甲山の歴史はとても興味深かったです。焼きごてを見たときはこれでハンダ付けをしていたんだと感動しました。FX972 は2つのコテを同時に接続できるので、1つは部品を剥がす用のツイーザー、もう1つはハンダ付けをするコテを接続するなど、すぐに2種類のコテを使いたいなという時などにとても便利そうですね。ウィッグカッターはとても綺麗にウィッグが切れました。両方の手を使わずにウィッグが切れるので、リワークしたい時にハンダゴテを当てながらウィッグを切って、そのウィッグを当ててハンダを吸うということができそうです。次回は個性的で設備が豊富な社内スタジオと資格を持った講師が実際に教えてくれるハンダ付け教室、また具体的なハンダ付けを紹介していただきましたので、そちらをお送りいたします。この動画がハンダゴテ選び、またハンダ付け技術の参考になれば幸いです。ご視聴いただき誠にありがとうございました。次回また見てください。失礼いたします。みんながね協力して1個の屋根の中で頑張ろうと。カメラで撮って、このズームとかでお客様とつないで、なんでこちらのミキサールームとスタジオルームがあって、全ての動画ができていると。マイクロ世帯技術企画についてのセミナーおよび実験を行っております。大手さんですと、パナソニックさん、ソニーさん、東芝さん、小室さんグループさんが、この技術企画を使って品質管理をやっております。ターレット端子、このような形状ですが、電線とハンダ付けいたします。出来上がったですね、このワークを検査を行うと。